冷蔵庫を開けた瞬間のあの匂い。3つの習慣で消えます。1つ目。残り物は必ず密閉容器に入れる。ラップだけだと匂い漏れます。2つ目。重曹を小皿に入れて中段に置く。これだけで臭いを吸ってくれます。3つ目。月1回、棚を全部出して水拭きする。汚れの蓄積が臭いの正体です。たったこれだけで、開けた瞬間の不快感ゼロに。翌朝の朝食作りがぐっと気持ちよくなります。保存して今週末やってみて。